中学科みたいな子こけてる。目が痛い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 。はい、ネギいただきます。わあ、おいしい。大丈夫。ちょっといただきて。ちょっと待って。あいた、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 あいた。あ、来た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 。みんなも分かってる。とりあえず燃えてく様を燃え続ける。なんだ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 しいたけってなんだしいたけ